皆さんこんにちは。寒い。皆さんこんにちは。皆さんこんにちは。落としちゃった。もう一回する？テイク2。はい。皆さんこんにちは。さっちゃん&さっちゃんママです。今日は走んの？今日は三木山森林公園に来ています。こことが無視か。三木山森林公園に来ています。はい。はい、もう言えませんか。じゃあ今日はこの三木山森林公園をさっちゃんが、紹介します。こことが怖いんだよね。怖いの？うわー、広いね。これ池？川？池かもね。池かもね。でこれ。それじゃあ行ってみよう。はい、行ってみよう。さっちゃん今ケツまずいた？お兄ちゃんあっちにいる。さっちゃんのお兄ちゃんいる。さっちゃん早いよ。さっちゃん説明忘れてる。さっちゃん説明、なんか絶景のロケーションですとかないの？なんか落としてますけど。さっちゃん待って待って。待ってってば。待ってってば。待ってってば。さっちゃんってば。なんであんなに早いんだよ。なんかもっとなんか絶景のロケーションですねとかさっちゃんなんか言うことないの？ほらもうちょっとしたらきっと紅葉がなんとかとかさ。さっちゃんどれさっちゃん。さっちゃんどこ？これ？さっちゃん待ってってば。待ってってば。さっちゃん本当に待ってってば。ちょっと追いかけたいと思います。さっちゃんママ頑張って。さっちゃん追いかけましたけど余計な話されちゃいました。今日三木山森林公園でさっちゃんが三木山森林公園を案内するというね、素晴らしいロケーションをさっちゃんが案内するというそんな日でしたが、さっちゃん走って遊ぶのに夢中になっちゃいました。ではまたいろんな場所へ行って、いろいろさっちゃんが案内する予定です。では皆さんまたねー。あれ、さっちゃんどこ？さっちゃんがいない。さっちゃん消えた。あれかな。さっちゃんが消えました。さっちゃんとうとう消えちゃいました。